はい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 。気持ちいいっすね。やっぱり勝つのって気持ちいいっすよね。ほんまに今日ね、まあ接戦というか、まあ逆転勝利をしたわけですけど、非常にね、僕はめっちゃ好きな試合だったなーっていうふうに思うし、駆け引きとかね、采配とかね、結構ね、見どころが多かった試合だったんじゃないかなーっていうふうに思います。てな感じで始まりました。小山翔平ベースボールチャンネルです。今日も最後まで見ててください。よろしくお願いします。はい、今日はですね、先ほど終わりました。ジャイアンツ対タイガースの試合解説をやっていきたいと思います。はい、今日はですね、非常にね、まあ気持ちいいというか、打つべく人が打ってね、しっかりリリーフが抑えてね、というところで、まあ非常に、僕は楽しい試合だったな、っていう、楽しいというか、見てて面白い試合だったなっていうふうに思ったので、今日ちょっとね、解説させてください。はい。じゃあ今日のね、動画の構成としてはですね、まず、得点シーン振り返っていきましょう。で、その次に、スタメンね、これね、めっちゃ変更あったんですよ、阪神が。だからちょっと今日ね、スタメン変更のところ見ていきましょう。で、三つ目は僕が気になったところであったりとか、ここね、この采配がね、みたいなところをね、できるだけわかりやすく面白い。伝えていきたいというふうに思ってますんで、この3本でね、やらさせてください。じゃあですね、まず、得点シーン振り返っていきましょうか。この辺あたりにね、僕の胸のあたりぐらいに、ちょっと画像出しながらね、見ていきたいと思うんですけど、まずですね、まあ、今日の結果から言いますと、4対3でジャイアンツ勝ったんですよね。よいしょー、よいしょ、よいしょ、よいしょというところでですね、まあ非常に、点は取られたんだけど、先に取られたんだけども、しっかりね、得点を重ねていけたっていうところが非常に大きかったんじゃないかなというふうに思います。その上でですね、まず2回表、まあ2点取られてしまった井上投手はね、なんですけども、まあノーアウト2塁からですね、大山選手に、ツーベース、これ佐藤選手もね、その前にツーベース打ってるんで、連続ツーベースになるんですよね。で、2アウト2塁から小畑選手の、これ、レフト前のタイムリーっていうところで、しぶといですね、小畑選手もね、昨日もそうだったけども。はい、でですね、巨人が点取ったのは3回裏ですね、ワンアウト2、3塁から、直樹さんのね、ライトへの犠牲フライ。これもよくね、野口選手取りましたね。これ抜けててもおかしくないかなっていうだけだったんですけど、よく取りました。で、4回裏もですね、ノーアウト2、3塁から、坂本選手のライトへの犠牲フライ。これで同点に追いつくと。2対2でね。で、それで、5回表なんですけど、2アウト1、3塁から渡辺選手にね、センター前運ばれて、逆転許すんですよね。またね。3対2になるんですよ。ただしかし、この今日のジャイアンツは違うというところで、5回裏ですね、ワンアウト2塁からヘルナンデス選手のレフト前ヒット。これ、うまく打ったんでね、後でね、配球のチャート使いながら見ていきたいんですけど、で、その後もですね、ワンアウト1塁から岡本選手がセンターへのね、まあ、ツーベースというところで、これもね、ちょっと面白い配球というか、だったんで、はい、後ほどね、詳しく見ていきたいと思います。でですね、結果的に4対3というところで、まあ、今日勝利をしているというところでございます。じゃあですね、ちょっと、次はね、スタメンの変更点などをちょっと詳しく見ていきたいと思うので、この辺あたりに、ちょっと画像を出します。はい、この辺あたりに画像を出して、一緒に見ていきましょう。はい。まず、ジャイアンツから行きましょう。はい。スタメン変更ね。昨日から変更したというところで言うと、まず、昨日で言ったら、サード、岡本選手入ってたんですよ。なんですけど、まあ、安倍監督がね、前、ちょっと言ってましたけども、レフトに岡本選手を入れる可能性もあるよというふうなことを言ってました。で、実は今日ね、岡本選手、レフト守ってるんですよね。まあ、慣れない守備が、だと思うんですけども、非常にね、まあ、無難にというか、まあ、フェンスに直撃した、ファールフライをね、取ろうとして、フェンスに直撃した場面もありましたけども、まあ非常に、ね、無難にというか、まあやっぱり器用だなっていうところはありますと。で、その影響でですね、まあ今日は、岡本選手がレフトに入っているというところで、サードに坂本選手が入ってますので、6番にね、入っておりますと。で、まあ打撃の状態を上げていきたいというところだと思いますね。で、キャッチャー、岸田選手が今日は7番に入っておりまして、で、昨日、岡田選手が出てたんですけども、まあ今日はね、代わりに、まあ岡本選手がね、レフトで出てるというところでございます。で、ピッチャーは昨日山崎伊織投手だったんですけども、まあ井上投手というところで、まあ非常にね、
連勝というか、頑張ってもらいたいなというところで、思ってましたね。はい、でですね、阪神がすごいのよ。阪神のスタメンがすごいの。めっちゃ変わってんのよ。いつも固定だったじゃないですか、ずーっとね。近本中野みたいな感じでやってたと思うんですけど、今日すごいよ。変わったところすごいよ。だから、まずセンターが、上田選手入ってるんですね、2番に。で、セカンドも中野選手いつも入ってるじゃないですか。なんですけど、3番に渡辺選手入ってるんですね。で、ライトはですね、昨日3番だった野口選手が1番に入っておりますと。で、昨日前川選手出てましたよね。6番かな ?6 番に入ってたんですけども、今日は、7番じゃないわ。6番に、レフト、豊田選手入ってまして、で、昨日キャッチャー梅野選手ね、7番、キャッチャー梅野だったんですけども、今日はね、7番キャッチャー坂本選手のというところで、まあ配球がお化けのね、キャッチャーなんでね、そこどうかなっていう大竹投手なんで、今日ね、なかなかこう、コントロールもいいので、まあその、コントロールがいいから、やっぱり配球通りに行きやすいというか、ね、キャッチャーの思い通りに行きやすいんで、そういったところで、ジャイアンツ得点取れるかなっていうところはちょっと心配だったんですよね。でですね、じゃあね、こっからですね、気になったところを見ていきたいと、わかりやすくね、解説していきたいんで、ほんまに今日楽しいんで、ちょっと見ておいてください、マジでね。はい。まず、2回表行きましょうか。点取られた回ね、井上春人くんが、取られた回なんですけど、まあ、2点取られたと。で、まあ、佐藤選手に、まず、先頭のね、佐藤選手に、ツーベース打たれるんですよ。で、これ、まあ、ストレート系行ってて、スライダーを打たれたんですけど、まあやっぱり佐藤選手って、まあすごくホームラン打ったりとか、ホームランバッターだと思うんですけども、こういうバッティングができたらね、多分めっちゃ率上がるんですよね。うん。昨日もな、レフトの方向にね、多分おそらくヒット打ってたと思うんですけど、やっぱり、アプローチというかね、そういう、なんて言うんだろう、二面性を持つというか、引っ張ってホームラン打てるけども、追い込まれたら嫌なバッターに変わるよっていう方が、あくまでね、ジャイアンツ目線で言ったら、僕はそれの方が嫌やなっていうふうに思うので、今日ね、素晴らしいバッティングだったなというふうに思います、これね。で、これ、ノーアウト二塁で大山選手もね、これタイムリー打つんですけど、ちょっとね、井上選手ね、フォークが高くなりましたね、これね、関心。まあ、うまく打ったんですけど、大山選手が。ちょっともう一個、二個低め行きたかったなっていうところありましたね、これね。で、ノーアウト二塁から豊田選手を三振取って、で、坂本誠志郎選手も三振取る。ここはね、ちょっとやっぱりね、ナイスピッチングだったと思います。しっかりここをそのままね、ダラダラってこう崩れていくわけでもなくて、しっかりタイムリーは打たれたんだけど、ノーアウト二塁から三振、坂本選手も三振というところで、連続三振取れたっていうのは非常に大きかったと思います。ただ、ここでね、今日の阪神終わらないですね。ツーアウト二塁から小畑選手、初球のスライダーを、まあ、レフト前に持っていくんですけど、やっぱりね、木浪選手、去年ね、めちゃくちゃ活躍したじゃないですか。で、小畑選手ってあんまり出場機会って多分おそらくなかったと思うんですけど、でもね、2枚目にこういうね、ちゃんとしたって言い方あれだけど、実力のある選手がいるっていうのは非常に、大きいんじゃないかなって阪神ね、思います。はい。で、次気になったところね、ちょっと2回裏なんですけど、まあ、これね、ちょっと、まあ、仕方ないところはあるんですけど、今日ね、阪神、渡辺選手がセカンドに入ってて、まあ、解説とか実況の話を聞くと、まあ、セカンドのスタメンがほとんどないと、初めてやったかな、なんかそんなぐらいのレベルなんで、やはり普段サード守ってて、いきなりセカンド守るって、全然動き方も違うし、やっぱ難しいんですね。で、先頭バッター、2回裏の、岡本選手の、セカンドゴロをエラーしちゃうんですよね、まず。で、ノーアウト一塁で、ショートゴロ、行ったんですけど、大城さんかな大城さんのショートゴロやったんですけど、ゲッツー取れたんですよね、普通に。やけど、二塁に転送して、そこからファーストに投げようとするときに、ボールを落としてしまうんですよね。で、それでゲッツー取れないというところで、ちょっと、阪神からしたら、なんて言うんだろう。あ、これやばいなっていう感じはあったんだけども、まあ、ジャイアンツがね、坂本、岸田っていうところが続かなかってね、アウトになったんで、まあ、大丈夫だったんですけども、ちょっと渡辺選手はね、内心ね、あ、俺のエラーでやばい、みたいな。頼む、0点に抑えてくれって多分おそらく思ってたと思うんですよね。はい。じゃあ次行きましょうか。で、3回裏ですね、ジャイアンツが1点、取り返した回なんですけど、これね、めちゃくちゃやっぱりね、いいね。やっぱ井上投手ね。まあピッチングというところも、まあまあ今日ね、まあ乗り切れそうで、まあ三振は多く取ってないんだけども、まあやはりね、大竹投手というところであんまりこう点は取れないというところで、まあ5回で降板しましたけども、
まあ、ここね、ワンアウトから井上選手ね、これショートに内野安打打つんですよね。うん。で、まず、構えからもそうだし、バットの振ってる感じもそうだけども、やっぱバッティング好きよね。うん、多分ね、非常にいい打ち方してるというか、うん。でね、僕が驚いたのここなんですけど、ワンアウト一塁でね、丸さんがね、これライト前ヒット打ったんですけど、ハルトがね、これ一塁から三塁まで激走するんですよ。うん、これね、野手バイのナイス走塁だったと思うし、で、丸さんもね、その、二塁落とし入れたっていう。三塁に送球して、その間に、バッターランナーの丸さんが二塁まで行けたっていうのは、ほんまにでかいと思います。で、ここでワンアウト二三塁で吉川選手がね、まあ、ライト、まあ、結構ね、抜けるかっていうところの打球を、まあ、野口選手がしっかり取るというところで、まあ、これ、やっぱりね、井上投手というか、ピッチャーの、まあ、打力が少な、弱くて、まあ、アウトに自動的になるだろうって思われているような人が、ヒット打つと、やっぱりね、すごく回るっていうのがあるので、だから、山崎伊織投手とかね、まあ、井上投手もそうですし、まあ、バッティングのいいピッチャーって、なんかやっぱり、魅力的だなというか、9人目の野手というかね、そういったところが、すごくあるんじゃないかなというふうに思います。でですね、次見ていきましょうか。これ4回表。これね、ヘルナンデス、良かったですね。守備がね。うん。どういうことかっていうと、まあ、この時点で2対1なんですよ。ジャイアンツ負けてるんですね。で、得点ね。やっぱり、ジャイアンツは取っていきたいっていうのもあるし、追加点は与えたくないっていうのあるじゃないですか。で、ここに、ノーアウト、ランナーなしね。これ先頭のね、大山選手がセンターフライ打つんですけど、これ、ヘルナンデス選手がファインプレーするんですね。で、僕ちょっとね、外野を、まあ、専門としてやってないんで、ちょっと深い話はできないんですけど、でも実際、まあ、ちょっとノックとか受けたりとか、まあ、外野手の話は聞いたことあるんで、それで話しますけどもね。外野っていうのは、正面の打球っていうのがめちゃくちゃ難しいんですね。うん。まあ、いろんな打球あるじゃないですか。後ろに行った打球とか、前の打球とか、いろいろあるんですけど、どの外野手に聞いても、正面の打球ってめちゃくちゃ難しいらしいんですよね。うん、距離感もそうだし、ボールがね、ドマシンで、こう、パーンって、芯で捉えてたりしたら、ボールが揺れたりするんですよ。こう、ほんまに、ナックルボールみたいに、ファーンって揺れるんですよ。たまにあるじゃないですか、外野手がこういう感じで取ったりするやつあるじゃないですか。あれって、ほんまに揺れてたりするんですよ、打球がね。だから、正面の打球ってめちゃくちゃ難しいんですね。で、この打球、実は、正面の打球、正面のちょっと前の打球なんですよ。だから、外野手からしたら、一番難しい打球なんですよ。で、それを、ヘルナンデス選手が、こう、前に行きながらパーンってキャッチしたっていうのは、これね、めちゃくちゃファインプレーだし、テレビ見てた人は、あ、これまあ普通に取れるやん、みたいな思うかもしれないけど、ほんまに難しいね。うん。どれぐらいの距離で向かってきてるかっていうのがちょっと分かりづらいんですね。うん。正面だと。うん。後ろとか前だと距離感がつかめやすいんですけど、正面のライナー性の打球っていうのがマジで難しいんですよ。うん。どれぐらい伸びてくるかとか分からないから。で、それをしっかり取れたっていうのは、素晴らしいと思うし、これがもし二塁だとか、なんなら後逸して三塁だとか、なってたらもう、多分今日負けねえだと思うんですね。だからすごいいいプレーだったな、というふうに思います。で、次、4回裏行きましょうか。4回裏、この回ね、点取った回、同点に追いついた回なんですけど、ジャイアンツがね。はい。岡本選手がね、レフト前に出て、で、これ、大城さんがね、これ、フェンス直撃の二塁だね。これ、大きいね。はい。で、ここで、ノーアウト二三塁、坂本選手、もうみんな打ってくれと。願ってたと思います。僕も、ダゾーンの前でね、パソコンの前で、頼む、ハヤト打ってくれ、というふうに思ったんですけど、まあ、最低限の仕事はしてくれたと。これね、内野手後ろ下がってるんですよ。だから、究極、まあ、セカンドゴロとか、ショートゴロとかでも、まあ、1点は入ったんですけど、ここで、坂本選手、やっぱりきっちりね、犠牲フライ打っていくんですよね。そこはね、調子悪いと言っても、さすがだな、というふうに思います。で、僕は今日、坂本選手のね、まあ、バッティング見てたんですけど、もうちょいでね、多分復活すると思いますね。うん。なんか、あとほんまにタイミングだけだと思います。打ち方とかも今日、この間とかノーステップかな。ノーステップって、まあ、いわゆる大谷選手みたいな打ち方をしてたんですけど、今日とかは普通に足上げて打ってたんで、多分、自分の中で、タイミングが測れるピッチャーだっていう風に思ってたりとか、まあ、自分のコンディションの中で、足上げても大丈夫だっていうところがあったと思うんで、今日ね、ちょっとまだ打ち方を、元の打ち方、坂本選手の代名詞というかね、足を大きく上げながら打つっていうのに、まあ、変えてたんちゃうかなというふうに思うし、ちょっと今日、まあ、外野フライ、ね、打つことがありましたけども、ファーストゴロのゲッツもあったかな、最終打席は。だけども、僕はそんなに悪い感じはしなかったな、ちょっとずつ上がってきてるなっていうふうにあるし、
やっぱりすごく今、チームの現状的にね、まあ、岡本選手をレフトに毎回回せるかって言ったら、なかなかやっぱり、難しいところあるので、だから、少ないチャンスかもしれないけども、坂本選手には、ここからね、状態をしっかり上げていってもらいたいなというふうに思ってます。はいですね、次行きましょうか。この辺ぐらいからアニメーションというかね、配球チャート使っていくんですけど、5回表見ていきましょうか。5回表ね、これね、得点を取られてしまうと、2対2で同点やったんですけど、ここで3対2になっちゃう。同点、逆転を許してしまうっていう回なんですけど、ここね、まず先頭バッター、小畑選手、フォアボール出すんですよ。これもね、最後フォークボールやったかな、なんかよく低めかな、見切ったと思います、これもね。で、ノーアウト1塁で大竹選手、バントね、決めますと。で、ワンアウト2塁で野口選手をね、ストレートのフォアボール出すんですね。あ、僕も、あ、ここであかんわって思った時に、やっぱり交代だったんで、あ、まあそうだろうなっていうふうに思いました。で、ここで、まあ船場さんの投手出てきて、で、代打ね、今日ね、スタメンね、近本選手が中野選手出てなかったじゃないですか。で、近本選手出てくるんですね。で、この代打の時で、初球の、まあ、船場さんの投手と対戦経験があるとはいえね、その初球の代打の一発目、今日の一打席目じゃないですか、言うたら。それをしっかり振り抜いて、で、ましてやチャンスでね、タイムリーというか、まあ、ホームアウトになったんですけど、丸さんの好返球でアウトになったんですけど、そういったところをすぐね、そのトップギアに持っていける、この近本選手の対応力っていうのは、やっぱ素晴らしいよね。敵チームから見ても素晴らしいよね。やっぱいい選手だよね。うん。はい。でですね、2アウト1、3塁、ここちょっと配球チャート見ていきましょうか。ね、ここちょっと見ていきましょう。はい。ここね、この辺に見ていきたいと思うんですけど、これまず、まあ、センター前ヒットタイムリー打たれるんだよ。で、これね、裏書いたんですよね。岸田選手が。どういうことかっていうと、まずスライダーでファール行くんですよね。ファールボールになりますと。で、ストレートでボールになるんですよ。それも打ち使うんですね。サイドスローのこの船場様投手で。打ち使うんですよ。で、やっぱり船場様投手、まあ、サイドハンドのピッチャー大体そうですけど、やっぱり、スライダーっていう球種が、まあ、必然的に多くなるんですね。横の揺さぶりが多くなるんですね。で、その上で、右バッターのこの渡辺選手っていうのは、やっぱりこう、スライダーに標準を合わせてる可能性が非常に高いと。で、1球目もスライダーをファールに言ってるんでね。っていうところがあったんですよね。で、だから2球目ね、インサイド見しといて、で、もう1球スライダー行くかなっていう布石を張っといたんですよね。岸田選手が。なんですけど、そこで裏書いてストレート行くんですね。ああ、変化球ちゃうんかいっていうのを、思い浮かべてたんですよ。なんですけど、そのストレートをしっかりセンター前フィットに打つというところで、まあ、このことからわかるのは、渡辺選手は、まあ、一概にね、全部が全部そうじゃないと思うんだけど、あんまり、その、配球とかを張って打つタイプなんじゃないじゃ、配球とかを張って打つタイプじゃないんじゃないかなっていうふうに思ったんですよね。普通のバッターというか、もし僕がバッターなら、あ、これ多分スライダー次来るわって思いながら、多分ストレート、あ、ストレート来たっていうふうになりがちなんですけど、そこで普通にストレートパーンって打ちに行ったんで、配球の読みが当たったのかそれはわからないですけど、うん。読んでくるバッターだったら多分、逆行かれると思うんですよね。裏書かれると思うんですよね。うん。だけども、そこを普通にセンター前ヒット打ってきたっていうところは、まあ、基本的にストレート待ちからの、変化球対応っていうのを、主にやってるバッターなんじゃないかなっていうふうに思いました。はい。でですね、ツーアウト1、2塁から佐藤選手、まあ、レフトフライというところで終わっておりますと。で、5回裏ね、この回見ていきましょう。はい。ジャイアンツが逆転した回ですね。はい。まず、ワンアウトから吉川選手、これ、ライトへね、二塁打。これ、大きいっすね。大きいっすね。マジで。で、ここちょっと見ていきましょう。ここすごいからね。ここちょっと見ていこう。ワンアウト二塁でヘルナンデス。これ、レフトへの、まあ、タイムリーですけども、非常に素晴らしい。エクセレント。っていう感じですね。マジで、これ、チャート見たらわかるでしょ。えげつない攻めしてるでしょ、これね。まず、チェンジアップでボールなんですよ。で、チェンジアップファールになるんですね。ここでワンワンになるんですよ。で、こっからすごいよ。ストレート、インコース、ボール。で、ストレート、インコース、ストライク。で、ここで 2-2 じゃないですか。で、ストレート、インコース、ファール。ストレート、インコース、ファール。で、ストレート、行って、最後インコース行くんだけど、もう一丁インコース行くんだけど、それ詰まりながらヒットっていうところで、これね、なんでこういう配球したかっていうと、まず、そもそもですけど、ヘルナンデス選手って、基本的に、
ツーストライクアプローチというかね、ツーストライク後アプローチというか、追い込まれてから結構変化球を打ってる割合っていうのがめちゃくちゃ高いんですね。うん。で、多分、ヘルナンデス選手もね、今ね、こう、来てからね、試合数を重ねてきて、多分相手もデータが出てきてるんですよ。あ、ヘルナンデスはこういう傾向があるっていう、こういう待ち方で、こういう、打ち方をしてくる傾向があるっていうのは出てきてるんですね。ログが溜まってきてるんですよね。で、だから多分、坂本選手はね、必ずデータ見てるんですね。で、そこで、今日ね、まあその、いろんな、1打席目、2打席目ありましたけども、ここで、ちょっと、試すというか、まあ、コントロールのいいピッチャーでもあるんで、大竹投手ね。で、ここの、データがね、ツーストライクアプローチで変化球を待って打つことが多いっていうのが出てるんで、インサイドにめちゃくちゃ行くんですよ。1、2、3、4、5球行くんですね。で、ヘルナンデスが素晴らしいのは、そこで、インサイドに来てるから、ストレートに偏らないんですよね。例えばですけど、ストレートインサイド来た。例えば変化球待ってて、ストレート来たってなってきたら、あ、じゃあストレート来るかもしれないって言って、ストレートに、100でいかないんですよね。うん。それでも、変化球があるかもしれないっていう、ちょっと遅めのタイミングで待ってるんですよ。変化球でも打てるぐらいのタイミングで、ストレートはファールにできるよっていうタイミングでずっと待ってるんですよ。で、最後、これもね、ストレートインサイド来て、詰まりながら打ったんですよ。だから結局、ストレート 100% で待ってて、打ったヒットじゃないのよ。変化球も待ちながら、ストレートでも、ファール、もしくは、詰まってでもヒットになるぐらいのタイミングで待ってるからあのヒットが生まれるんですね。だからこの待ち方っていうのはマジで素晴らしいんですよ。で、もう一つ何が素晴らしいかっていうと、この打球判断の吉川選手のね、走塁ですね。マジでいい判断してる。これね、めちゃくちゃ難しいんですよ。で、セカンドランナーで、ショートとあレフトの間に落ちる打球だったんですけど、これね、この判断じゃなかったら多分三塁でストップしてるんですよ。でも吉川選手、やっぱりこう自分がね、走ってて見えるところやから、レフトって。だから、あ、落ちるわと思って、もうそっからもう一気にスピードアップしてね、ホームまで帰ってるんですけど、この判断っていうのはね、野球センスが出ますね。ほんまにマジで出ます。はい。で、もう一回ここね、ちょっと岡本選手の打席も見ていきたいんですけど、で、これワンアウト一塁で岡本選手のこれツーベース打つんですけど、そう、やっぱりね、配球見てるんですよ。前のバッターヘルナンデス選手が、あ、インサイドめっちゃ行かれてんなっていう風なところってネクストから見てるんですね。で、同じ右バッターじゃないですか。やっぱりそうなってくると、インサイド意識しちゃいがちなんですよ。うん。ヘルナンデスあんだけ来たんやったら、俺にも来るかもしれんな。同じ右バッターだしっていう風に思うんだけど、そこで一球も来ないんですね。インサイドに一球も来ないんですよ。で、そこでツーシーム、そのストライク。で、ストレートでボール。で、最後、カットボールの、外巻きというかね、外からこう、外のストライクに入ってくるボールだったんですけど、ちょっと甘なったんですよね。それ、岡本選手がパチン打って、これでタイムになるわけですけども、やっぱりね、坂本選手、配球いいよ。いいし、めちゃくちゃ考えてるけど、やっぱりそれを打った、岡本選手がちょっと今日は一枚上手だったなというふうに思うし、ちょっとだけね、構えたところより中に入ったんで、そこはね、ちょっとね、大竹投手もね、まあ、もったいないというか、まあ、もったいないっていうレベルじゃないけども、ちょっとこれはね、岡本選手が非常にうまく打ったなっていうところはありました。はい。でですね、ちょっと次ね、このね、めちゃくちゃね、賢いなっていう采配があったんで、ちょっと紹介させてください。これラストなんですけど、今日ね。これね、6回表ね、泉投手が、出てきて、大山選手にレフト前ヒット打たれると、先頭のね。で、ノーアウト一塁でピンチヒッターで、前川選手出てきて、ライトフライ打ち取るんですね。で、ここで、ワンアウト一塁で、坂本誠志郎選手が打席に迎えるんですよ。で、僕、ここちょっとびっくりしたんが、この前、2ストライク2ボールというカウントで、キャッチャーの岸田選手が外したんですよね。外すっていうのは、まあ、立って外したわけじゃないけど、横外しというかね、ホームベースがあったとしたら、それからこう、もう完璧にボール球の要求をしたんですよ。2-2からね。普通で言ったら、2エンド2って、次ボールになると3-2になるから、普通だったらしたくないんですよね。ボール球を投げさせたくないんですよ。うん。っていうのはわかりますよね。で、なんだけど、あえてというか、もうここで走ってくるだろうって思って、2ストライク3ボールになるのはもう構わないっていうところで外したんですね。で、案の定、坂本誠志郎選手は、ランエンドヒットというか、エンドランが出てるから、そのボール球を振りに行ったんですよね。で、それで空振りすると。で、それで岸田選手が外してるから投げやすいし、セカンドに送球してアウト
三振ゲッツーを取るんですけど、ここの場面はマジででかいですね。なんでかっていうと、ここで、言うたら、4対3になってるわけじゃないですか。で、じゃ、阪神からすると、絶対点取っていきたいっていう風なところあるじゃないですか。で、もうここで動くしかないっていう場面なんですね。うん。で、僕が思うに、その、岡田監督ね、昨日のインタビューで、なんかその、走らないみたいな言ってたじゃないですか。なんか、走れ言うてんのに、全然走りおらんわ、みたいなこと言ってたじゃないですか。あれ、僕ごときが言うわけ、言ったらよくないと思うけど、あれ言わない方がいいよ。うん、あれ言ったから、多分、安倍監督でもそうだし、岸田もそうだけども、今日絶対走ってくる。どっかで絶対走ってくるって、絶対思ってんのよ。うん。うん。だから、あんまりわからない。僕は監督やったことないからわからないけど、そこも一種の駆け引きだと思うんで、あんまり、その、作戦面的なところで言い過ぎちゃうと、相手もそれを意識しちゃうから、うん。特に盗塁とかね。バントとかだったらまだね、その、ああ、いいんだけど、バントとか、なんか今日は打てなかったとか、なんか狙い球がとか言うぐらいだったらまだいいんだけど、その盗塁で走れ言うてんのに走らんみたいなことを言うと、そんな意識するやん。次走ってくるやんって絶対わかるから、僕はそれは岡田監督言わない方がいいんちゃうかなって、それもし言ってなかったらこれ 2&2 かな、多分これ外してないでって思ってましたよね。ね、先頭バッターヒット打たれてるわけだから、ランナーも溜めたくないだろうし、3-2 でね。ファーボールもあるからね、それで。だから、これ多分ね、昨日そうやって言ってなかったら多分これ外してないと思うんだよ。だから、僕が思うに、岡田監督ね、すごくこう、マイクパフォーマンスというか、なんかすごい面白いけど、これはあんま言わん方が良かったんちゃうかなって、正直ね、思います。はい。で、これはね、でもマジで、安倍監督の指示なのか、まあその岸田選手の独断なのか、それはちょっとわからないけど、これは素晴らしかったなと思います。で、7回ケラー、8回バルドナード、9回大勢ね。もうこれ無敵やん。めちゃくちゃエグいやん、ほんまに。どんだけパワーピッチャーやねん、ここと思って。素晴らしい投球だったなと思うし、まあ、大勢投手もね、今日、前川選手ヒット打たれましたけども、結局最後ね、5-4-3のダブルプレイというところで、まあ、阪神もちょっと、今日スタメンを変えて、ちょっと最後の方、選手起用でちょっともたついてたというか、坂本選手最後行くの行かないのみたいなところも、ちょっとね、ベンチでこう、あたふたしてるところもあったと思うので、まあ、そういったところも含めて、まあ、しっかりね、ジャイアンツ、まあ、勝ち越しを決めれたっていうのは、素晴らしかったなと思うし、まあ非常に、まあそんな点は入ってない4対3というゲームだったんだけど、非常に僕面白い試合だったなっていうふうに今日思いました。はい、そんな感じでですね、今日はですね、なんか気持ちいいですね。やっぱ勝つって気持ちいいね。別にそのなんか、ひいきというか、差別というか、そういうふうにしてるわけじゃないんだけど、やっぱり阪神に勝つってなんか気持ちいいのよ。なんかわからんけど、ね。ごめんなさいね、阪神ファンの方見れたらごめんなさいけど、やっぱりね、なんか伝統の一戦っていうところもあるし、やっぱりこう、ライバルっていうところがね、やっぱずーっとついて回るね、球団だと思うので、そういったところで、その球団にね、勝てたっていう、今日勝てたっていうところは、なんか非常に気持ちいい。うん。し、こっからね、ジャイアンツね、もっと勢いに乗って、頑張っててもらいたいなというふうに思っております。はい、そんな感じで今日はおってきます。いつもありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日はおってきます。じゃあ、バイバイ。